はい、こんにちは、てんぱぱです。今日はコトコトっていうですね、こういう即な打鍵音、打鍵感になるキーボードの作り方を紹介していこうと思います。はい、今日はですね、冒頭にお伝えした通り、コトコトっていう即な打鍵音、打鍵感になるキーボードの作り方を取り上げていきたいと思ってます。で、先日アップロードした、はい、こちらの ASMR の動画なんですけども、多方面の方々から、どうやってこのキーボードの音作るのとか、どうやって作ってんのというような嬉しい声をいただくことがありました。そこで今回はこのコトコトっていうね、TOC っていうキーボードのですね、作る方法を解説していきたいなと思います。で、今日はですね、さらにそもそもコトコトっていう音って何なのっていうその音波の解析、波形のところからですね、お伝えしつつ、さらにどういう素材を使うと、どういうキーボードの作り方をすると、コトコトっていうものになりやすいのか、逆にクラック、パチパチって音になるのかっていうところもですね、ちょっと科学的なところも含めてお伝えできればなと思ってます。さらにこのキーボードを分解した上で、どういう風に私が作ったのかというところもお見せいたしますので、最後までご覧になっていただければ、この作り方を真似していただければですね、全くほぼ同じ音が作れるはずですので、そこも含めて最後までぜひ楽しんでいっていただければと思います。ちなみに、てんぱぱ TV では、こんな感じで、キーボードの好みの音の出し方とかですね、キーボード周りの動画をですね、定期的にアップロードしていますので、見逃さずってならないように、ぜひチャンネル登録していただいてですね、最新動画チェックいただければと思います。それでは早速始めていきたいと思います。はい、それではまずコトコトっていうですね、ソックな音について解説していきたいと思うんですけれども、そもそもコトコトっていう音っていう表現で非常に曖昧だと思います。僕らがこのコトコト、英語で言うとソックなわけですけれども、この音の正体というのは低周波数の音だと言えます。で、低周波数の音っていうものの対義語に関しては高周波数の音になるわけですけれども、この2つの音の違いというのは、はい、見ていただいて分かるように、音の波のですね、間隔にあります。間隔が狭いほど高周波数の音、逆に間隔が広いほど低周波数の音であるということがわかるかなと思います。はい、実際こちらにパチパチのクラックの方も用意したんですけども、こちらのキーボードとこちらのコトコトソックなキーボードの波形をちょっと見比べてみてください。はい、見ていただいて分かったと思いますけれども、前者の方が波形の幅がですね、短かったと思います。これがクラック、こちらの方の特徴であり、後者の方がコトコトっていうソックな音の特徴だということが分かります。なので後者の方がこの間隔が、見た目ですね、広かったと思いますので、これが低周波数の音が出ているということになります。ではですね、じゃあこのコトコト、そしてパチパチ、このソックとクラックのですね、特徴は分かったと思うので、じゃあこういう音を、つまり波形が長いもの、そして短いものをどうやって出すのかというところをですね、次のセクションではお伝えできればと思います。はい、それではですね、まずこのセクションではどのようにコトコト、ソックな音を作り出せばよいのかというのをですね、構造的なところ、キーボードの構造的に見ていければと思います。で、それをですね、表にまとめたので、はい、ご覧になってみてください。はい、ちょっとですね、勉強会っぽくなっちゃってるんですけども、非常にこれ大事でですね、大事なポイント詰まってますし、これ通りに作っていただくと、今回の私のキーボードの分解見せますけれども、ご自身のキーボードでの改造というか、ところにも活かせると思いますので、ぜひちょっと今日はこれを一つ一つちょっと見てもらえればなと思ってます。で、ここの表を見ていただくと、クラック、左側が高周波数の音を出す、右側がソック、低周波数の音を出すために必要なことという風な形でまとめております。で、まずケースの材質のところなんですけれども、クラックの方に関しては軽量で硬い材質、アルミとかプラスチックなものがいいとされていて、逆にソックの方は重量があって密度が高い材質、スチールとか木材とかっていうところだと、ソックのものになりやすいという風に言われてます。で、ケースの厚さに関してはクラックの方は比較的薄め、そして逆にソックの方は厚い方がいいという風な感じです。で、内部の吸収材のところ、フォームと言われているところですね、は、クラックの方が少なめ、もしくはなしという感じで、逆にソックの方は厚いフォームとか、多層な複数の層をなした構造の方で、吸音材を使用することによって、クラックな音をですね、吸収しつつ、そしてソックな音を強調させるという形を取る方がいいというふうに言われてます。
で、キーキャップの材質なんですけども、クラックの方は硬質なプラスチック、ABS とか PBT、特に ABS が私はいいかなと思ってまして、PBT でも薄めの PBT かなと思ってます。厚さがですね。で、一方で、SOC の方に関しては厚手の PBT、そのキーキャップの厚さが厚いものだったりとか、音を吸収する材質のものだったりっていうところがいいんじゃないかなと。ここに書いてないですけども、セラキーとかもですね、重めのキーキャップになってますので、そういう意味でも SOC の方には近づきやすいのかなと思ってます。で、スイッチプレートの材質なんですけども、クラックの方はアルミとかスチールで、硬質で反発の生む素材と。で、一方で、SOC の方に関しては、ゴムやシリコンなどの柔軟な材質、または、プレートレスな設計、もしくはですね、真鍮プレートもですね、重量があって硬質なのでおすすめというような形です。で、キーボードの足ですね、に関しては、クラックの方は、この辺はちょっと、影響力としては少なめだと思いますが、とはいえ、足とそんなにつけないでいいですよと。で、一方で、SOC の方はゴム足でしっかり振動を吸収しましょうよという感じです。で、スタビライザーに関しては、標準のスタビライザーで、少なめの、ルブだったりしますが、SOC の方はしっかりルブしてもらって、音を吸収する材質とかでですね、改良するというところが、SOC に向けた、モーズですね、改良のところかなというところが表にまとめているという感じです。以上からですね、高周波数と、低周波数、クラックとSOCの音を作り出す、必要なキーボードのですね、構造は分かったかなと思いまして、大きくまとめると、SOCなですね、音を作り出すには、厚い材質だったり、厚いフォームですね、干渉材ですけれども、そして振動を抑えるような、極力抑えるような設計が必要だということが理解できるんじゃないかなと思います。ちなみに、私自身もそうですし、音の専門家ですね、結局これって楽器みたいなものだと思うので、そういう音の専門家に聞いても、やっぱりそういう全体的な設計の方向性としてはこういう感じだよねというふうに、同意いただけますし、さらに言うとさらに重要なのはキースイッチ選びというところがかなり重要だという点はですね、私自身もですし、その音の専門家の人も言ってるというところになります。なんでかっていうと、分かりやすいと思いますが、キースイッチというものでコトコトパチパチっていう音を作り出しているというところがあるからになります。で、音っていうのはですね、基本的に作り出した時点で、高周波数なのか低周波数なのかっていうのはもうある程度決まっちゃってるんですね。で、この干渉材とかフォームだったりケースの厚さっていうのはその音を増幅させたりとか、減衰させたりとかっていうことはできるんですけども、その音自体を変換っていうことはできないということになりますので、キースイッチ選びっていうのが非常に大事なんだということが言えるかなと思います。じゃあですね、コトコトっていう音を出してくれるキースイッチってどういう特徴があるのっていう風なところが気になると思いますので、次のセクションではですね、このコトコト音を出すためのキースイッチの特徴というのを表にまとめてお伝えできればと思います。はい、それではここからですね、コトコト音を作り出すキースイッチの特徴に関してお伝えできればと思います。それでは先ほどとちょっと同様になっちゃうんですけれども、このキースイッチのですね、素材の特徴をですね、表にまとめたので、ご覧になってみてください。はい、でまずここに載ってないもちろん素材も最近は使われ出してはいますけれども、大きく分けると、ポムか UPE か PC かナイロンかみたいな、この4つが最近の多くに使われている素材かなと思います。でそれぞれの特徴を簡単に説明すると、ポムっていうのは、摩擦が少なくて、滑らかな打鍵感を提供していると。で比較的静かな打鍵音が特徴的だという感じで、 UPE に関しては摩擦が非常に少ないんだというところと、耐久性が高い、そして滑らかな打鍵感、そして静かな打鍵音というのをですね、提供している。で PC に関してポリカーボネットは、衝撃性が強い、そして透明性があるので、そういうLED をですね透過するようなキースイッチに適していますというところと、故になんですけども、ちょっと音としては若干高めになるという感じで、ただ適切な組み合わせをすることでSOC低周波数の音を出すことが可能という感じです。でナイロンに関しては耐久性と強度が強いと、そして打鍵はやや高めなんですけども、温かみのあるウォームなんですね、音質を提供するというような特徴があります。でこれ自分で作ってみて、自分でもですね初めて知った素材の特徴っていうのがありまして、非常に勉強になるなということで、この動画作ってよかったなって本当に思ってるんですけども、じゃあその上でどういう素材の組み合わせのキースイッチがいいのかというのをですねまとめてみたので、次ちょっとこちらもご覧になっていただければと思うんですけれども、こちらはですね、もうSOCな音を出すための組み合わせというところをですね、表にまとめましたという感じで、主に3つ、特に組み合わせという意味でと2つあるというような感じです。でまず1つ目なんですけども、ナイロンとポムというこの組み合わせはですね、非常にいいという感じです。ポムの滑らかさとナイロンの温かみのあるウォームな音の組み合わせによって、落ち着いたSOC低周波数の音が得られるという感じで、具体例ということで、私が過去に、挙げた、スイッチで言うと、サルキーズさんの BCP スイッチ、こちらですね。
もしくはガテロンのオイルキング、こちらですね。こちらでのキースイッチたちはですね、まさにこの素材の組み合わせでできている、キースイッチになっているというような感じです。で、ちなみに僕の感覚としては、これらの2つのスイッチ、自分で打ってみても分かるんですけども、ソックにはなるんですが、どちらかというとクリーミー寄りのソックっていうんですか、クリーミーっていうちょっとジャンルが別にないので、クラックかソックかっていうその対立的な構造の中で、ちょっともうちょっとザ・ソックというよりは少し滑らかなというか、クリーミーなよりの落ち着いた感じのソックだと思っていただけると誤解がないのかなと思いますので、はい、そんなイメージでいただけるといいんじゃないかなと思います、この組み合わせ。で、続いて UP と PC という組み合わせ。これがですね、UP の摩擦が少ない特性と PC の衝撃性の組み合わせとところで、柔らかく深みのある音質を実現できるという形で、これ具体例が、All Love の London Fog というキースイッチがありまして、これも私以前に取り上げているキースイッチで、はい、こちらになるんですけれども、はい、こちらは、本当に僕自身も大好きで、このキーボードの方には取り付けられている、キースイッチになっているという感じです。で、こっちの方がよりさっきのポムナイロンの組み合わせよりもザ・ソックになるような感じが私的にはしているので、この組み合わせはかなりおすすめかなと思ってます。で、最後にナイロンベーススイッチって書いてあるんですけども、ナイロン自体がですね、低周波数の音を出しやすい素材という風なところがありますので、ちょっと先ほどのところでナイロンだとちょっとやや高めになりますという風に言ったんですけれども、ただ自然的な感じでソックになりやすいというのがナイロンのその特徴ではあるらしいので、なんかそこの部分はですね、ナイロンがちょっと入ってたりするとポムとナイロンの組み合わせでもありますけれども、ソックになりやすいというところは押さえてもらうとですね、今後キースイッチ選ぶときに使えるんじゃないかなと思います。はい、ここまで学んでいただいて、キーボードの構造の話、そしてソックな音が出やすいキースイッチの話してきたと思いますので、これ踏まえた上で、じゃあ私のこのソックなキーボードがどういうような構造をしているのかというのをですね、分解して、こういう風に作ってるんだという解説をですね、していければなと思います。はい、それでは分解できたので、これからですね、どんな構造をしているのかっていうのを見ていければなと思います。まずはケースから見ていければと思います。で、先ほど表で厚いケースの方がいいですって話したと思うんですが、まずこちらのこれポセイドンっていうケースになってるんですけども、これのですね、厚さを見ると 4.7 とかそれぐらいになってるかなと思います。で、一方でパチパチって音のキーボードの方に使ってるこっちのケースですね。これがプランクのケースになるんですけど、これが約 4mm とか 3.9 とかになってるという感じなので、約 0.7mm ぐらいですね。やっぱこっちのポセイドンの方が厚めの設計になってます。そういうところからもこちらのポセイドンの方がソックな音を出すにはですね、適しているというふうに言えるんじゃないかなとは思いますが、で、その上でどういうふうに今作ってるかというと、この実はこれポロンのシートをですね、ここの下のところに見えますかね、はい、敷いてまして、本来であればこの何も敷いてない状態で届くという感じです。なのでここにポロンのシートを敷いてて、でこのポロンのシートですね、KP リパブリックで買うと 0.9mm の厚さのものが買えて、ちょうどその 0.9mm がここにレンジを止めるんですけど、この厚さと一致するんですよね。なので多分ここはKB リパブリックさんの方がこれを意識して 0.9mm のポロンのシート、0.9 ってそもそも中途半端なので、通常であれば多分 1.5 とか2で作るんですけど、わざわざ 1.9 で作ってるのはそういう理由でこの 1.9 のポロンを作ってるので、ここはKB リパブリックさんのものを買ってしまう方が私はいいんじゃないかなと思ってます。で、この、ネジ止めのところが本来だったら金属が出ちゃってるので、そこに対して振動を抑えるためにポロンの薄いシールを貼ってます。もともとはスイッチパッド、はい、こちらですね。で、使われてるやつの破片音のところをシールになってるので、そこを貼ってですね、ちょっともう応急処置っていう形がいいか分かるっていう言葉が正しいか分かるんですけど、貼ってるというところと、あとこの端のところ、ここですね、この4辺の端のところにここもですね、PCB を支えるために金属が出ちゃってるので、ここに関してもシートを貼ってるというような感じで、とにかく振動を抑えたいという欲求のもと、こういう形の設計をしているのがこのボトムの、というかケースのですね、作りというような感じです。で、この上にキーボードの PCB を載せるわけなんですけど、PCB に関しては裏側、PCB の裏側のところにマスキングテープ貼ってます。で、私はもう2枚分しか、こんな感じですね。はい。要はこれが隠れるという意味で、ちょっと重なってますけども、2枚分しか載せてないと。2枚分というか、1枚を敷いてるという感じなんで、人によってはこれをもうちょっと厚くしたいという形で、もう1重、2重する方もいらっしゃると思うんですけど、私は一旦この感じ、下にポロン敷いてるのでいいかなと思ってこうしてるというような感じです。で、あと表面のところに関しては、ネジ止めをするところが、ネジが金属で、そのまま PCB に当たると、そこから振動が起きるんじゃないかというところで、このようなですね、先ほどのこのケースの方で使ってた
ポロンのシートの破片のところをスイッチパッドの破片のところをこっちにも貼り付けてるというような形をとってるのと、あとスタビライザーのところは、いわゆる通常のルーブをしてますし、あとはテフロンのテープを貼ってですね、ここも振動を抑えるような設計をしているというような形をとってます。でこれをこの上に乗せていくというような感じになってます。でじゃあ PCB の上の部分ですね、ところどうなってるのかというところを説明これからしていければと思ってます。でちなみになんですけれども、恥ずかしながらなんですが、私最初の頃はですね、もうとにかく分厚ければいいでしょと思って、もりもりこのPCB の下とかもそうですし、上もそうなんですけども、フォームをガンガン重ねていったら、このケースからですね、どんどんキースイッチが顔を出すようになってきたんですね。で今はある程度抑えられて、例えばこれプランクの方ですけども、ここの部分、はい、見ていただいて分かるように、ここの部分がケースのところからあんまり顔出てないと思うんですけど、昔はこれがもっと上に出てて、もう 1センチはちょっと言い過ぎなんですけど、0.3ミリとか5ミリとか顔が出ちゃうようになっちゃったんですね。そうするとやっぱりその分音が漏れちゃうので、打鍵音が悪くなる。打鍵感もあまりよろしくなかったんですけども、そういう感じであまりモリモリすぎると逆に悪影響になりますので、そこは皆さんもぜひ気をつけていただいて、ケースの高さをですね測っていたり、さっきの例えばこのキースイッチのこのキーケースのところでお伝えしたここのポロンのも 1.9 のものを買った方が、なんか既製品の KB リパブリックが用意してないもので2ミリとか3ミリとかやっちゃうと、もちろんこれが隠れちゃったりするとどんどん上に上がっていくのが分かるかなと思いますので、そこは高さを基本的には揃えていただく方が私はいいんじゃないかなというところで、意識してやってるという点はですね、お伝えできればと思ってます。なのでこんな感じでうまく隙間を本当に何もモーズですね、そのフォームとかのやんないで作ったところの隙間を基本的には埋めるというイメージでやっていっていただくと基本的にはいいかなと思いますので、はい、そんな感じで取り組んで皆さんもいただけるといいかなと思います。ちなみにこれらのパーツどこで買ったのとかはですね、URL を概要欄に載せておきますので、そこはちょっと参考にしていただければと思います。で PCB とスイッチプレートの間の話なんですけども、はい、でスイッチプレートに関しては KP リパブリックさんでは確か真鍮かカーボンプレート、カーボンファイバーか、真鍮かカーボンファイバーで選べると思います。少なくとも 40% は、もしかしたら 60% とかになってくるともうちょっと種類が増えてアルミニウムを変えたりするかもしれないですけども、一旦 40% に関しては真鍮か、カーボンファイバーという形なので、私は真鍮の方を先ほどの表にあったようにあったので使っているというような形になってます。でこの間に何をしているかというと、はい、こんな感じの、100均で売ってるような緩衝材ですねと、これはポロンのフォームになりますを敷いてやってるという感じです。でこっちのポロンのシートは Amazon で売ってるもの、これですね、はい、を使ってて、概要欄にもちろん URL 貼っておきますけど、これ 1.5 ミリのものを使って自分でですね、平刃というカッターナイフでですね、サクサクこういう感じで、ちょっと末期の後残ってると思いますけど、はい、こんな感じでこれを乗せて、こうやってこう型取りして自分で切っていくということをして、これを作ってるというような感じです。でこっちの方に関してはこれキャンドゥの100均で売ってるんですけど、引っ越しで使うような1ミリの、緩衝材をですね使ってます。でこれでこういう感じでさっきとこの、はい、ポロのシートと同じように型取りしているものと、あとはスイッチの下に敷くスイッチパッドみたいなやつの役割を果たすためにこれを作ってるんですけども、これを作ってですね敷いてるという形で、スイッチプレートと PCB の間の隙間を埋めつつ、スイッチがですね PCB に直接当たって振動が起きないように工夫しているというような形の作りをしているというような感じです。はい、なので全部組み合わせると、こんな感じになるという形で、これが、このソックなキーボードの構造というような感じになってます。で最後にというところでキースイッチなんですけども、これは先ほどご紹介が本当にあったサロキーズさんの BCP ですねを、この端っこのところ、ちょっとこっちの方がロンドンフォグより軽いので、あとロンドンフォグの方が僕は好きなので中心に置いてるんですけども、ロンドンフォグをこのメインの中心の部分に置いて、サロキーズさんの BCP をこの端っこのところに置いてですね、はい、私はキーボードを作ってるというような形にしてます。そしてキーキャップですねに関しても重要というところで言うと、こちらのセラキーのキーキャップを使っているという感じです。セラキーはチリプロファイルで背が低いんで、通常であればソックの音出にくいんですけど、ただセラキーのセラミック製の素材になってますので、音を鳴らすと
はい、わかりますかね。すごいセラミックな感じすると思います。なのでこれ重いので、その分ストックの音が出やすくなってくるという感じがあって、これを使っているというような感じです。なのでこの組み合わせをすることで、私のソックなキーボードの音が出ているというような形になってます。ちなみにこのセラキーに関しては、こちらにですね、以前作った動画がありますので、もしよろしければこちらご覧いただければ、セラキーの魅力というか、ものは伝えられる、ご理解いただけるんじゃないかなと思いますので、もしよかったらチェックしていただければなと思います。で、以上がですね、これらの全てのこのソックなキーボードの構造という感じになってます。で、せっかくなので、この後、このソックのですね、音を聞いてもらえればと思います。はい、いかがだったでしょうか。今回主にコトコトン、ソックな音にフォーカスをして、コトコトンを生み出す方法というのをですね、お伝えしてきたような感じです。どこかのタイミングではぜひパチパチ音、こっちのですね、クラックな方のキーボードの音を作り出すバージョンもですね、やれればと思っているんですけれども、いずれにしても今回の動画を通じて皆さんがお好きなコトコトンのキーボードをですね、作れるようになったらすごく嬉しいなというふうに思っています。で、ちなみにここまで見てきて思ったかもしれないですけれども、そもそもフォームなどを入れることを前提としたキーボードを買っちゃえばいいんじゃねって思われた方、結構正解だと僕は思ってます。ちょっと元も子もない話なんですけど、やっぱりフォームを入れることを前提で作られたキーボードと、今回のように、一応このポセイドンというか GM40 はある程度それを前提とされているので、さっきの専用のフォーム、ポロンのフォームあったりするんですけど、こっちのプランクとかはそういうのを設計されてるわけじゃないので、結構無理して頑張んなきゃいけなかったりするんですよね。なのでやっぱりその、フォームを入れたりするモズっていうんですかね、静音化をする前提の、キーボードとそうじゃないキーボードによってやっぱり結構無理する部分がありますので、そこの部分に関してはですね、もし面倒だという方はそもそもそういうモズがされている前提のものっていうのを買ってしまう方が楽といえば楽だなと思ってます。私とか例えば Zoom75、Zoom75 とかはもう本当に音からずるいなって思ったって感じです。あれは本当にもうガスケットマウント構造もそうだし、フォームとかもそうだし、もう全部がちゃんと詰まってるような感じなので、あれでも完成形だと思うんですよね。ただ、こういうのって自分で基本的に工夫して作っていかなきゃいけないので、なんかその辺が楽しいかどうかっていうのは人によって違うと思います。私は結果的にオーソリニアという特殊な配列を使っちゃっている以上はしょうがなくもうやるしかないと思ってやってるわけですけども、そうじゃないロースタッカートの方々は全然気にせずそういうのをやってしまうのもいいかなと思います。ただやっぱ自分で作ることによっての音の変化、ちょっと違うと、これを入れるか入れないかで音変わるんだとかっていう、そういう楽しみはありますので、そういうどういう風に調理するとどういう音が出るのかっていうのは好きな人はもう本当にこれ楽しいと思いますからやっていただければと思いますが、ちょいめんどくせえなと思う方はですね、そういうもう既製品というかもう作られちゃったものを使ってしまう方が楽というのはもう間違いなくあるとは思います。あとは今回の私の動画参考にいただいて作っていただければ、その辺自分で考える手間は多少スキップできますから、そこは私の参考にしていただきつつ、自分ならではの独自の音を作っていくということをしていただけると、より自作キーボード楽しくなるんじゃないかなと思いますので、今回の動画参考になれば非常に嬉しいなと思います。
それでは最後にということで、今回の動画面白かった、役に立ったという場合には、ぜひいいねボタンよろしくお願いします。あとはチャンネル登録の方もぜひよろしくお願いします。今後もですね、テンパップ TV、こんな感じで、モーズの仕方とか、キースイッチの紹介とか、引き続きやっていこうと思いますので、見逃したぜってならないように、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。あとはこんな企画もやってほしいとか、ご要望あれば、ぜひコメント欄からお寄せいただければ非常に助かります。あとですね、他のキーボードのご紹介動画に関しては上のこちらの再生リスト載せておきますので、はい、ぜひそちらからご覧になっていただければ嬉しいなと思います。それでは本日はご覧になっていただいてありがとうございました。ぜひまた次の動画でお会いできればと思います。さようなら。